昨日発生した台風11号が水曜日頃に九州や沖縄に接近する見込みです。秋雨前線の活動が活発になり、台風から離れた地域でも大雨となる恐れがあります。台風11号は午前3時現在、小笠原諸島の東の海上に位置しています。この後発達しながら西へ進み、水曜日頃には九州や沖縄に接近する見込みです。本州付近に停滞する秋雨前線の活動が活発になり、西日本から北日本の広い範囲で大雨となる恐れがあります。